また吉見さんが怪しい店を発見しました。なんかすげえ怪しいな、これも。何屋なんだこれ。あれ、なんか駅近いんじゃないかな。何これ、加賀、何加賀って、怪しすぎる。めちゃくちゃ隣のスナックへ。おわ、なんだここ、すげえ昭和な雰囲気でいいっすね。スナックプチ、なんかいい加減な名前の居酒屋一新ってすごいな、はあ、怪しすぎる。和田町の裏通りです。カラオケパブトマト、なんちゅうないい加減な名前な。ここ何する、こんなとこあったんだ。あれ、え、知ってんのこれ。入ったことないんだけど。居酒屋怪しすぎるよね、でもね。え、んで、あ、なんか入ったことないの、どこも。やばそうだもんね。地元の人しか来ないという。地元の人っつったら2人とも地元じゃん。え、地元民は来ないとね、こういうとこ。バブルスナック売り手、いや、え、怪しいよ、ちょっと怪しすぎて入りづらいよね、さすがに。わ、あっちもなんかクリスマス調のなんかネオン。和田町もやるね、結構怪しい感じ出してるじゃん。え、素晴らしいです、和田町探検隊。カラオケもあります。